トレックボーイです。スタートレックディスカバリーシーズン4第6話のあらすじや感想を語っていきます。まだご覧になってない方は Google プレイストアで購入して先にご覧ください。下に吹き替え版と字幕版のリンクを貼ります。いいでしょうか。では始めます。今回はすごい展開でしたね。最後はバーナムがゾーラを信じて命がけの行動に出ます。さらに今回のエピソードで私が印象に残ったのは、命とは何かという問いかけです。ゾーラもグレーもある意味では新たな命を得た新しい生命体ということができますからね。では、あらすじを追っていきましょう。前回のエピソードで DMA は人工物、つまり誰かが作ったものらしいと分かりました。タルカとスタメッツが協力して DMA 制御装置の縮小モデルを作ろうとしましたが、完成には至りませんでした。DMA は進路を変えたり、別の場所に現れたりしてその動きを予想することはできません。そこで今回バーナムは DMA が残した亜空間の裂け目に入って、その痕跡から DMA の起源、つまり出所や作成者を探ることにしました。痕跡が新しいうちに現場に行って分析しようということですね。さてそもそも亜空間の裂け目、英語ではサブスペースリフトと言っていますが、それって一体何だという疑問があるかもしれませんね。私たちが知っている現代の宇宙物理学では理解できない概念で、おそらく32世紀でも完全には解明されていないと思われますが、ブラックホールなどで空間が傷つき、いろいろな障害が発生する場所と思われます。過去のスタートレックでも亜空間の裂け目と遭遇して、加熱プラズマやイオン化粒子の渦に困らされた記録があります。ワープやジャンプを使わずにゆっくりと進むしかありません。その亜空間の裂け目の描写が面白いです。プラズマバリアを通過して裂け目に入ったところ、そこには何もない、いや宇宙だから何もないのは当たり前ですが、電磁波などのセンサーが検知できるデータがない、つまり空洞です。しかし修理ロボットのドットを発射して数千メートル先の偵察を行うと、なぜかドットが悲鳴を上げて分解してしまう。どうやら DMA が作り出した亜空間の裂け目はこれまでに記録されたものとは種類が違うようです。やはり DMA が人工物であるためにこれまでの知識が通じないのかもしれませんね。さてゾーラの進化が面白いです。ゾーラには自我が芽生えていて感情やユーモアもあります。それに対応してバーナムがゾーラを一人の存在として扱い始めたことにサルーが驚きます。そのゾーラが小さな違和感をグレーに話すシーンがありました。グレーもゾーラもこの世界への対応に戸惑っている、いわば自分という存在をどう扱えばいいのかわからないという意味で二人の境遇が似ています。だからお互いに話しやすいのでしょうね。グレーは守護者を目指していますから、きちんとゾーラの悩みを聞こうとします。ゾーラの処理の優先順位を決められないという違和感にゲームをしようと提案するのが SF 的でいいですね。この部分は
ひょっとするとスタンリー・キューブリックの2001年宇宙の旅へのオマージュかもしれません。2001年ではコンピューターの異常が人間を苦しめますが、ディスカバリーでは人間がコンピューターを励まして困難を乗り越えます。2001年とは逆の展開ですね。ちなみに2001年とディスカバリーには不思議なつながりを感じます。宇宙船の名前がどちらもディスカバリー号です。どちらもコンピューターが歌を歌います。不思議なバリアを越えて未知の空間へ入っていきます。そしてどちらの作品も公開されるとその内容の先進性と難解さからよくわからないと、まあそれ以上は言わないでおきましょう。私は2001年が大好きで、もう何回見たか数えきれません。ブックが今は亡き父親と会話するシーン、これも2001年のオマージュかもしれませんが、空間の裂け目によって通常の時空では起こりえないことが起きているのかもしれませんね。ブックの脳内の痕跡を分析して、この空間というか空洞の謎を探ろうというのはスタートレックらしいです。その分析によってブックの脳内で見つかった粒子は銀河の外縁、銀河バリアから来たものであることがわかります。それは DMA が銀河の外から来たことを示唆します。ここでいう銀河とは、私たちの太陽系を含む巨大な渦巻きのことです。宇宙には無数の銀河が存在しますが、スタートレックはこの私たちの銀河の中の話であることに注意してください。基本的にはこの銀河の外は未知の世界です。そしてこの銀河の渦巻きを4つに分割して、アルファ宇宙域、ベータ宇宙域、ガンマ宇宙域、デルタ宇宙域と呼んでいます。銀河バリアとは銀河の縁を意味しますから、スタートレックでは一番遠い場所ということになりますね。グレートのゲームによって、ゾーラが落ち着きを取り戻し、空洞を通り抜ける方法が見えてきます。今のままではこの空洞の中でどちらへ進めばいいのかということすら分からず、手も足も出なかったのですが、空洞を通り抜ける粒子を探してゾーラがそれを追うことができれば空洞から出られるという原理ですね。それができるかどうか自信がないというゾーラをバーナムが励します。人間が機械を励ますのは奇妙な話ですが、ゾーラによれば自分はスーパーコンピューターに生きる知覚生命体ということです。つまりゾーラはコンピューターそのものではなくて、その中に出現した知覚だという認識ですね。自我そのものとも言えるでしょう。ゾーラが表示したゾーラ自身の姿は丸いリング状でした。さて脱出方法は見えてきましたが、脱出前にシールドが持たずプラズマバリアの熱で致死レベルの厚さになることが分かりました。そこで考え出したのが転送バッファー内に避難する方法です。これは過去に、チャーリーが自分自身を転送バッファーの中に保存して未来にやってきた例がありましたね。TNG のシーズン6、エンタープライズの面影というエピソードです。リスクはありますが、それしか方法はありません。そこで、バーナム以外の全員が転送バッファーの中に入り、バーナムとゾーラだけが船を動かして脱出を図ります。バーナムは船長の責任として、最後まで全員の安全に
責任を持つという意味でバッファーに入らなかったのでしょう。まあ、最後はあまりの高熱に気を失いゾーラに託しますが、そのシーンが感動的でした。意識が朦朧となるバーナムのためにゾーラは歌を歌います。歌はストーミーウェザー。歌詞の内容は恋人と別れてから自分の人生はずっと荒れ模様、疲れてしまったという悲痛なものですが、恋人への思いや強く生きたいという意志を表したものです。そしてバーナムは気絶しますが、気がつくと脱出は成功していて、ゾーラによって全員がバッファーから救出されていました。脱出後、DMA の作成者に怒りを隠せないブックをサルーが諭します。カミナーの例を挙げて、怒りを抱えたままでは幸福の実現から離れていくだけだ。怒りを手放すのは難しいが、その価値はある。傾聴に値しますね。そしてゾーラもファミリーツリーを作りました。そこにはディスカバリーのクルーの顔が並びます。ゾーラにとってはクルーが家族なんですね。最後に日本語版の制作クレジットを表示しましょう。下の説明欄にも出しておきます。トレックボーイでした。